市民革命研究家小林義明、市民革命の時期、フランス革命、アメリカ革命、イギリス革命、オランダの独立、ドイツ統一、イタリアの統一、明治維新、中国の国民革命、このようなものが市民革命と言われています。で、その他の国の市民革命は第二次世界大戦以後になります。で、この中で全体を貫く統一法則、これは一体何か、これを探り当てる、これが私のライフワークでありました。実は一見これはバラバラでありまして、バラバラであるがゆえに実は、歴史には法則はないとか、特殊性だけだとか、だから違いだけを論じるのが歴史の研究だと、このようなことを言う人もいますけれども、違いだけを論じているのでは、科学的ではありません。なぜかというと、じゃあ例えば白人と東洋人は違うではないかと、あれは違う、これは違うというのはいいのだけれども、人間という共通点があるはずでしょう。少なくとも猿とは違う、犬とは違う、人間である。で、その人間に東洋人とか西洋人とかその他いろいろあるのであって、違いだけを論じて、共通法則を無視してしまうのでは、それは非科学的と言わざるを得ません。そこで、重要なことは、相違点と共通点、これを論じることなんですけれども、今までの歴史研究家は全て、相違点に力点を置いていたのですね。つまり、あれとこれは違う、これとあれは違うと、こういう話であります。で、私はですね、人々は相違点について非常に熱心でありますから、それはさておき、共通点は何かということをまず知らなければいけないという問題意識から、この一見バラバラの事件、これを貫く一本の共通点は何かと、これこそが自然科学でいう法則の発見につながるわけであるから、だから、世界の歴史もそれを一つの自然現象と考えて、物理的な法則に相当するものはないものであるかということを真剣に考えて、それを探り当てようとしたのであります。で、その結論を先に簡単に、言いますと、つまり市民革命以前は大土地支配者、つまり土地を支配する者が集まって全国の権力を組織している、これが重要なんですね。そして、市民革命以後はどうなるかというと、この大土地所有者のあるいは大土地支配者の、権力を打破する。で、その打破した結果何が起きるかというと、実業家、起業家、ビジネスパーソンと一般的に言われるもの、これの集団が国家を動かすようになる。で、これをフランス語ではブルジョワジーという。
しかしこのブルジョワジーという言葉を前面に出すと感情的に嫌う国もある。これはまあそれぞれにおいて、ものの言い方がいろいろ難しいので、アメリカあたりではブルジョワジーという言葉は嫌がりますね。そうするともうそれだけで、共通点について論じることが難しくなる。国民感情にぶつかります。したがって、ここではビジネスパーソンの集団、起業家の集団とこういうふうに言います。で、これが、市民革命の時期の頃はですね、現実には銀行家であり大商人であり貿易商人であり、そして一部大工業家であったわけです。それはそれぞれの産業の発達段階によって違ってきます。あと残るところ、それでは打破された大土地所有者はどうなったかというと、これは消滅したのではありません。あくまで権力を失っただけでありまして、そのまま地方に引き上げてそこでおとなしくしておれば昔の権利は保障される。で華々しく、革命政権に立ち向かった場合は消滅ということもあり得るけれども、階級として全部を消滅させたわけではないと。だから、これは新しいまた社会の中の、上流階級の一員として生き残ることはできたと、こういうことなんですね。でそして相対的に言いますと、ビジネスで成功した者が権力の中枢に出てくる、こういうことになると。これが市民革命の統一法則であると。これが私の意見になります。